5時12分に起きれるの？じゃあ4時、もう4時半に起きよう。うん、そうしよう。宮古島成田空港っていうのがやばいな。5時前、こんな早いです。初めてかも。なんだっけ、宮古島何空港だっけ？地元と楽しみ。シーインで買った。おい。バス20分だけどまだ5分。駅からバス乗っていきます、成田まで。マックやってないんだけど、これだよね、成田空港行き。スイン完了しました。めっちゃ眠いですけど。眠いです。眠いです。目が痛そう。何が美味しそう？たこ焼き買っちゃいます。6個入り、うん、黒ウロン茶欲しい。今日初めての食事。いや、かまぼこ食べた。大きくない？それでは実食。熱い？熱々？じゃあ切って食べます。結構カリカリ系、大阪系、カリカリ系、銀だこ的な。4分後だって。のんきにたこ焼き食べてたら普通にもう登場4分前だ。夏が帰ってきた。また日焼け止め塗らなきゃ。暑い。日陰めっちゃ綺麗じゃない？この空港ホテルのロビーみたいじゃない？めっちゃ傘あるよ。傘借り放題。見てプール、すごい綺麗なんだけど。この空港、ここホテルですか？もうすいません、リッチみたいな。来ました。なんとかってやつ。かわいい、なんかホテルみたい。この空港新しいな。ね、夏カムバックしとる。葉っぱ G9 好き。え、これ？ここ？うん。土の中で言うと。金ところが閉まっていたのでこっちに来た。ブルータートルめっちゃ綺麗なんですけど、すでにやばい。めちゃめちゃ綺麗です。靴死亡した。あの、洗おうと思ったの、靴を洗浄しようとしたんよ。そしたら無事死んだ。ハンバーグ、みんなこれ食べてた。これとかハンバーグにする。宮古島ハンバーグカレー美味しそう。これみんな飲んでる。生マンゴージュース美味しそうじゃない？乾杯。はい、乾杯。美味しそう。いただきます。肉汁すごい。うん、恵比寿にあるさ、ハンバーグ屋さんがめっちゃ美味しくて、最近毎日出してる。めっちゃ外カリーで中ふわみたいな。ターザン体験してきます。あーおーおーって。てか待って、これ普通に怪我しない？危ないだろ。え、無理無理無理、やめよ。やめよ。さすがにこれは無理だよ。うちらのこんな服でさ、虫刺されるけど、来たからにはちょっと入んない。ヘビいそう。やだ、怖い。靴汚れちゃうよ。これ行こう。行こう。行こうよ、来たんだもん。なんだけど。なんで行きたいって言ったの、お主。ね、やばい。もうなんか、トトロ。やだ、もう本当に怖い。え、待って。無理、やめよう。え、やめる？虫しかいない？うん。車で待ってる？いや、でもかわいそう、そこにやってる。怖すぎ。これもいい体験だよ。病院になる？病院？ヘビいたら？そう。こうやってね、木に捕まりながら降りればいいよ。やばい。やばい。この足元はやばいぞ。え、待って、ぬかるんでるやん。雨降ったか。こういう風に汗だったらね。やばいやばい、これ写真撮りながらとかさ、普通に落ちるんですけど。死ぬ。待って、帰ってこれね。
帰ってこれるから。あー、何、待って、よいしょ。あ、なんかちょっと、え、終わり、お姉さんについてるの、やばいやばい、なんか狼泣いてる、狼泣いてる、狼泣いてる、いるよ、飛行場近いの、さっきの人たち、どこ行った、いい感じ、ああ、いいよいいよ、めっちゃいいよ、いいわ、パワースポットでーす。いわ。やばい、音楽とかもいいじゃん。やばい、めっちゃ綺麗。やば。彼が噂のイラブ大橋。噂出てましたっけ？噂出てました。アイスクリーム、ユースクリーム、はい、はい、あの人たち止まらないんだ、帰ったよ、これさ、自分の家に帰れなさそう、確かにすごい、なんか千と千尋、ゴルフ場のカートいっぱいある、免許いらない、私ゴルフの時いつも運転してるよ、絶景よ、いや怖いけど最初は誰でも初めてですよね、確かにそんな結構やばかった、え、だってさ深くないね、大丈夫、結構、まあ、立てるっちゃ立てる、立てるから大丈夫だよ、あ、本当、なんか深海にいたりしない、え、ゴーグルとかもらえるんですか、そうですけど呼吸とかって、あ、あのマスクして、あ、じゃあ大丈夫だと思います、うん、自分が一時でいいの、いいよね、駅で脱ぎます、え、すごい、なんかお家、いや、いいじゃん、ちょうどいいよ、いいじゃん、プールあるよ、でもすっごい葉っぱ、いいやん、すごい扇風機、お風呂きれい、昼は虫が来るらしい、ネガマンドンクッキー、こちら何ですか、表参道ヒルズのターン番、着替えたのでご飯行ってきます、実はね、シーンで届いた、昨日届いたばっかのを履けました、日が沈んできた、夜ご飯食べにイタリアン行きます、まで食べたパスタで一番美味しいテレビあったからさ、うん、結構楽しみにしてる、うん、本当かい、タロットリア一歩、美味しそうです、あれは、嬉しい、アサリの生まれたてだよ、にゃんにゃん、え、待って、超かわいい、生まれたて、え、かわいい、ここにもあ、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 あ
シュッとしてる。お米の友達いたよ。あにゃにゃ。あ、でも桜耳になってるからもう気にしてる。めっちゃ細い。痩せちゃった。かわいそう。なんか地域猫みたいな。お腹空いてる。チュール買ってきて。にゃにゃ。見て食べた。これさ、袋邪魔かな。うん、開けてあげて。めっちゃ。あいちいね、痩せちゃったね。あいちい？にゃにゃ、かわいいね。よく食べるね。あいちい、かわいいね。にゃにゃにゃ。怖いね。いじめられたの？誰かに。韓国ドラマのさ、殺人犯じゃない、シグナルみたいな。俺は50年前の記憶をさ、あの森に言ったみたいな。ママです。ねえ、夜。バスが。ここも階段。階段怖い。綺麗。めっちゃ雨降ってきた。結構強いでこれ。私たちは今をしかアウェイもうつなぎ止められない最後の大丈夫さ。でもね、カナヘビは可愛いの。飼ってたもん、カナヘビ。ちっちゃい時にカナヘビが入ってきて友達が大騒ぎ。大丈夫だって、私飼ってたからちっちゃい時。どうして？あ、ヤモリが。あ、逆に逃げるんですね。かわいいよ、見て、めっちゃかわいい。ほら見て、ほらかわいいよ。かわいく見えた。そう、なんか食べ出すんかと思った。見せて、後ろ。いいのこれ。知らない。ワンシングっていうブランド。顔に塗るの？受ける。炭酸水じゃない？顔に塗ったら痛いんじゃない？パチパチ。めっちゃパチパチ塗ってるで。それ塗ると違う、やっぱ。うん、鎮静。水道水じゃなくて普通のミネラルウォーター入れようとしてんの。うん、そうなんだけど。顔に塗るから。普通に水道で洗ってるやんか。すごい美味しそう。なんか ホットケーキ作ってます。もうどこまで炭酸水極めんの。もう入れちゃったからみたいな。最後まで炭酸水に進んどるみたいな。へぇ、おー、すごい。まだまだ混ぜるってこと。うん、すごっ。うち混ぜんのプロだから。料理、こう見えても料理得意なんだよね。料理系 YouTuber やってるから。あ、いいじゃんいいじゃん、もうちょっといるから。ちょっと水にしとこう。見て、同じ意見。美味しそう。ねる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 みたい。確かに。ジャスミンティー入れる？いや、いいです。うなちゃん、あ、もういい。やばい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 、めっちゃ水。ゆるいゆるいゆるい。もっと混ぜて。おお、いいじゃんいいじゃん。ちょっと手に塗ってみていい？いいよ。気持ちいいよ。はい。こちらですね。これ何分くらいバックするの？なんか。乾く気配ないよ。え、違うの？面白い。多分これは辛くない。この前買ったのめっちゃ辛くて、何回食べるんだっていう、ね、このね、辛いソース入れなければ辛くないの。多分前回この辛いソース入れてマジで辛かったから。お腹すいたね。あんなに夜ご飯食べたの。うちらの出会いはコールセンターのバイトだよね。私の第一印象、同じ学生っぽいなと思った。第二印象は、第二印象喋ることだな。あんま人見知りしないんだな。思い出は私との思い出、うん、一番最初は朝のの覚えてる。うん、銀座だよね、多分。うん、帝国ホテルでパンケーキ食べて食べたの覚えてる。覚えてる。本人不在の YouTube です。入ってきました、本人。何か話した。本人不在です。うん、前回はごちそうさま。美味しかった。ちょっと足りないわ、避けるチーズ。旅行お腹すくよ。お腹すいた。コンビニ遠すぎだよ。この島にないじゃん。島にないね。
ユンジのそれどうすんの？ミニマートです。まだ猫いるかなって。かわいい猫、かわいかった。